ハンナンこんにちは、ドちゃんです。ドタンです。今日も動画見てくれてありがとうございます。我现在素颜，刚才已经保养完了，现在先化妆。那 opening 交给文丹。今回はね、緊急事態宣言でほとんど家出ることないじゃないですか。例えば食材買いに行ったりとか。あと生活必需品買いに行ったりとかね、そういう時しかもう外出ないんで、もう運動不足なんですよ。どうにかしてね解消したいと思ったんですよ。なので今日の一日をちゃんとなんか健康な一日したいなと思っています。群馬県でのスポーツ協会さん、こういった形で家でもできる、まあ、体力測定、これをちょっとね使って、本日は運動的ないい一日にしていこうかなと思います。那我也找了一些按摩脸的方法。ルーちゃんの顔のマッサージもしてね、体も顔もスッキリさせていきたいと思います。やっぱり化粧すると気合入っちゃうから、気合入るために化粧してます。我现在已经上完妆了，大家看整个光泽感都很够。上妆之前跟大家说一定要好好保养，因为那个光泽感真的完全不一样。ツヤ感と張りが出ててね、なんかピカピカしてるよ。なんかね肌めちゃめちゃよく見える。然后大家看文丹的皮肤也很有光泽感，这个是因为文丹她每天晚上都跟我一起很认真的按摩保养的关系。那日本女生呢，她们形容皮肤很好的时候，她们会说皮肤很像ツヤ他妈，就是水浴光肌，就是说有透明感又有光泽感，脸颊这里呢都很蓬弹亮的感觉。話題都不是讲话都加墨ツヤ。たまになるように今頑張ってます。ウェンダは結構もうなってると思います。なんかみんながウェンダの肌が綺麗になってるってすごく言ってるんですよ。そう、めちゃめちゃ嬉しい。いや本当綺麗になってます。モチベーション上がります。皮膚ハオハオ、皮肤好好。我们两个最近晚上保养的时候都用这一瓶伊丽丝尔的弹润时空精粹。那晚上我再用给大家看，我们两个平常晚上怎么保养、怎么按摩的。那我们两个现在先去做这个体力测定，文道还特别这样印了一整本，很期待。走吧，走吧。等一下，我们两个换完衣服了，我们两个今天要穿这个比较休闲的衣服来进行体力测定。Let's go。那先跟大家介绍这次文道他帮我们印的表，那这些资料呢都是群马县的运动协会网站上面可以下载的，是小学生也可以做的体力测定，在家里也能做的。那首先这次我们印了四份，第一份是记录表，记录表有两张，一张是我的，一张是文道的。那我们今天要进行的是这些这么多运动，然后呢是每个细项的测量方法，他这个注意事项都写得非常的清楚，等一下我们就边看这个边来测定。那接下来这一张呢是得点表，因为他这是小学生测的，所以有小一到小六的平均值，然后会依照每个运动的不同呢都有不同的得分标准。然后文丹还印了两张认定证，ちゃんとね認定証もらえるように頑張りましょう。頑張ろう。Let's go。まずね一つ目、平眼片足立ち。目を閉じた状態で片足立ちします。測定は2回。頑張っていきましょう。じゃあ最初は文丹行きましょうか。Let's go。せーの。待って。これもアウトだと思う。15秒でした。いや本当やばい。ね、2回チャンスあるか。那再一次哦，せーの。11秒でした。もっと悪いじゃん。那我们来看一下文当的得点，我们算男生的四到六年级的学生，五点。まあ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 、いいでしょう。次ルーちゃんだね。ルーちゃんは僕の記録を超えれるかな？ルーちゃん頑張るよ。バカにしてるけど、実際やると超難しいからね。せーの。はい。いや意外にいけてるな。後ろつけてないよね。お、来た。これ一気に来る。残念。20秒です。すごいすごいすごい。せーの。お、来た。いやもう動いたダメ。でも28秒だよ。28秒。うん。わあ、7点だ。7点だ。イエーイ。接下来我们要进行的是第二个仰卧起坐。第二个，これを30秒間に何回できるか。でも今回はトライは1回だけです。あなただけの1回で言って、全部6回やったからね。那我们两个呢，现在用手机设定倒数30秒。せーの。怖いんだけど見れない。顔がもう勢いがすごい。文章是18回。いや俺ね小学校の頃28回ぐらいきつい。我以前减肥的时候每天都做100下。せーの。1、2、16回です。女性の
やつだと結構いってんじゃないかな。結構頑張ってるでしょ。いや、早かった意外と。我们来看一下我们两个得点。首先是文道，我们看一下男生的十二岁。噔，四点，五点，五ですね。ルーちゃんの方が上だ。今私の方が勝ってるよ。第三個反復横跳。这个呢，就是在地上画成三个区域。今力は使わない方がいい。二十秒记两次，看哪一次比较多，这样子。せーの，1、2、3、4、5、6。49回でした。超必死にやったからね。9点です。それでも10点ないんだ。10点は50回以上。ああ、惜しい。なんか。したらルーちゃんの挑戦です。20秒合わせていきますんで。スタート。3、4、5、6。35。35回です。結構いったな。6点。おお、まあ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 いいんじゃないですか。1点欲しい。接下来呢是文章的第二次。せーの、3、4、5、6。4、8、9、10、11。おお、51回。10点じゃん。心臓バクバク。初の10点。次のルーちゃんの挑戦です。スタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、40。若干ちょっと踏んでるか踏んでないか怪しいの何個かあったけどね。40回は8点です。わあ、すごいじゃん。総合結構いいね、るーちゃん。運動できなそうに見えて意外にできるタイプです。ドヤ顔。第四个立定跳远，有两次的测量机会。我们用跳绳的绳子当线，然后放一个卷尺在我们的庭院。一回目いきます。哎，いた。2.31。哎，めっちゃいってるじゃん。文章的第一次是231。続きましてルー選手の入場です。いけるかな？止まって。1m200です。120cm。 まあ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 、2回目の挑戦です。せーの。あ、結構いった、結構いったぞ。トゥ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 ン。あ、違う、ちょっと待って。あ、128までいってる。すごい。点数見てみましょう。231。お、10点。もう超えてる。すごい。本当ふーちゃんすごい。次ルーちゃんだ。ルーちゃん128ね。女性。あれ？あれ？あれ？え、嘘？1点。おかしくない？笑わないでください。それが現実だ。第五个柔软度测试一，要在站着的状态之下呢，弯腰看手能不能碰到地上。然后呢，它这个评分标准是看你的手可以伸到哪个地方。きます。これ七点ね。7点。やばい。じゃあルーちゃんの1回目です。これね、弱いの。分かってるんだ。分かってる。 OK。 残り10センチぐらいまでいった。 OK。 6センチ以上なので1点ですね。1点かよ。いや、これね、弱いのは自分分かってるの。やっぱりすごいね、床につけるの。そう、頑張りました。文旦の頭髪已经放飞自我了。接下来呢是第六个柔软度测试二，这个呢是要把你的脚弯曲到一半，然后往后躺，看你可不可以完全躺下。完全躺下的话就是十分。副脚めちゃさらっといったよ。我足が全部ついてる状態。私でもできそうな気がする。結構きついよこれ。え、そう？全然見えない。次私です。めっちゃ上がってる。めっちゃ上がってる。甘く見て8点。ちょっときつめに見たら6点だね。膝が少し離れてるだけね、私。ちょっと離れてたけど。まあまあまあ、多分大きくね。優しい運転が8点あげます。ありがとうございます。1号弯膝伏地挺身，它这个呢要维持2秒一下，然后只要维持不住呢就正式结束。せーの。70下。高学年男子は30回以上だけで10点だよ。あと70だね。さすが。我是41下。我觉得我跟文丹应该是有做错，因为他真的是还蛮简单的。但是呢，我们还是给我们自己算10点。
次は最後は第八個連续跳绳，看我们可以跳几下。跳绳呢是一次跳连续，然后可以看连续跳几分钟来判断到底可以得到几分。せーの。あら、36秒でした。次は私だ。じゃあ続きましてはルーちゃんの挑戦です。では行きますよ。よーい、スタート。あ、いいペース、いいペース。あ、やばい、タイミング。9秒39ですね。4秒。人のことバカにしてどんな気持ち？ごめんなさい。那我们两个现在已经比完赛了。我们就来看一下，我们总共拿到几分？首先是我41点，文章是57分，写上我们的名字还有我们的分数，最后我们就可以拿到这个奖状。お互いに認定証を渡しましょうか。日本風の授与式のテーマ曲を、ね、流しながらルーちゃんに授与したいと思います。認定証ルードの41点。あなたはお家で簡単。体力測定において素晴らしい成績を収めたのでここに賞します。これからも積極的に運動を行いさらなる高得点を目指しましょう。おめでとうございます。ありがとうございます。次台湾ね。楽しみ。早い。判定書文章先生57分，你在家里做的体力测定也做得非常的好，拿到很好的成绩，我用这张证书来证明你的成绩，接下来请积极的运动，拿到更多高点，加油，恭喜你。谢谢。ここで文化の違いが発表できたね。那我两个已经休息回来了。刚才做完体力测定真的超累。超累。今日みたいにガッツリした運動も本当久々で気持ちよかった。体の中の汚いものが汗とともに出た感じ。好，那接下来呢就是要进入我们今天的重头戏。我们身体运动完之后呢，接下来呢就是我们的脸。我跟文章最近晚上保养的时候都是用伊丽丝尔的这一系列。那我们两个现在呢先去卸妆，然后呢我们再边保养边脸部按摩，跟大家说要怎么样好好的按摩你的脸，脸的线条还有光泽度才会出来。那我们先卸妆。好，那我们两个现在已经洗完脸卸完妆了。大家看文章这个样子，就是我真的是每天虽然看他这样，但是我还是超不习惯的。那这次呢我们两个就是要用伊丽丝尔的一整个系列。那刚才洗完脸嘛，我们就先上化妆水。この化粧水がすごく気持ちいいんですよ。哦哦，何？哦，感觉。手気持ちいいです。いい匂い。有一点微微的香味，然后呢，它这个延展性也非常的好。人一超过25岁，身体的循环就会慢慢的变差，肌肤就正式进入初老阶段，肌肤会出现很多以前没有的状况，尤其是脸颊就会开始慢慢没有以前那种很蓬弹的感觉，然后还有法令纹越来越明显。你们看，就是脸稍微侧转45度，就是鼻翼这边的法令纹和木纹就会很明显。尤其是因为我真的太爱笑了，所以我这边的纹就是越来越深，就还蛮明显感受到的。ルーちゃん笑うの好きだもんね。そうなのでね、そこはちゃんとケアしないと多分ダメだなとは思ってて。シワとかね出てくるしな。所以我每天保养的时候就是非常的注重，就是按摩这一块。只要正确的按摩搭配保养的话，是可以缓解肌肤的初老的。只要好好按摩，真的有差。我很久以前就是一直会按摩，真的是要每天坚持下去的事情。那我要让肌肤蓬弹量的话呢，最重要的就是胶原蛋白。那我们这次使用的伊丽丝尔呢，就是这一块的专家。伊丽丝尔在日本真的非常的有名，因为我自己以前就有在用，所以他们这次问我要不要试用的时候，我就非常的开心。那试用之后呢，果然我非常的喜欢这一系列，所以今天才在影片里面推荐给大家。在日本呢，非常的有知名度，然后有质感 ，CP 值又很高，在日本被称为胶原蛋白的专家。那他们已经蝉联了日本14年的保养品销售冠军，也是日本小子女之间非常红的一个轻抗老的保养品品牌。私とふーちゃんは昔ちょっと白のやつ使ったんだよね。うん。私その時もバイトをしてる日本人の方がおすすめしてくれて、使ってみてすごい好き。なので購入しました。その時に。でも日本の CM でよく見るよね、エリクシールって。そう。ドラッグストアでもよく見るな。ちょっと高級感。
あるよね。那で本当今回は皆様におすすめできるのがすごく嬉しいです。那我们俩刚才洗完脸之后呢，用的是弹润保湿水，提是化妆水。那化妆水用完之后，这次保养呢，主要要搭配的是这个弹润时空精粹。那这一瓶弹润时空精粹呢，它有一个很好记的名字叫做 AI 小白精。我自己之前也很常在社群看到，非常的有记忆点。这一瓶弹润时空精粹呢，它是美容液，就是我们中文说的精华液。那这一瓶 AI 小白精的原理呢，是透过 AI 科研及技术，找出肌肤老化的关键来调理，来保养法令纹和木偶纹这些，也让脸颊蓬弹有透明感。我觉得它用来按摩非常的舒服，在这里介绍给大家。那也顺便跟大家介绍一下，我们两个在平常晚上保养是怎么按摩的。请大家在保养的时候一定要好好的按摩，有按真的有差。我们两个按摩呢会有四个步骤，第一个步骤呢，先按两下再掌心，一二，对，那用起来呢不会有黏腻的感觉，因为现在是夏天了嘛。然后其实我们现在住的地方有点潮湿，可是我也不会觉得它很黏腻。按两下在掌心之后呢，推开，然后从你的法令纹位置这边往上拉提到你的太阳穴，然后我自己呢会在太阳穴这边再稍微这样的按一下。大家记得要在按摩的时候一定要搭配像这样子的美容仪或者其他辅助商品，不然的话反而会造成肌肤摩擦。好，那我们现在来按摩第二个步骤，这里的这个 face line 做出来，下巴这里往耳朵轻推到上面去塑造这一条线，就这个真的很重要，这个地方呢请大家一定要按。第三个步骤呢是握拳，从嘴角这边推，把它往到太阳穴这边推。最后第四个步骤也是握拳，从鼻翼这边往上推，推到太阳穴这里。最后呢要插上乳液来锁水，锁水的时候呢，除了脸之外，我还会再另外搭配颈部这边的按摩。那乳液呢也是用这一系列一粒四二的弹润保湿乳，其实化妆水也有，他们的背面呢都有显应该要倒多少，还蛮有趣的，因为它是用日本的500日元还有10日元来做。颈部这边呢可以从耳朵后面这边按摩，这样子往下压，因为这样往下的话呢，你也可以按摩到你的淋巴。再跟大家说一次，你们按摩的时候一定要搭配保养品辅助。好，那现在呢已经上完保养了，大家看擦完之后皮肤是很亮，没那么哈达的 kid。那这一次推荐给大家的伊丽丝尔系列呢，我觉得它用起来呢是非常的清爽又不黏腻。因为这种比较针对初老症状的商品呢，一般来说都会比较黏一点点。那黏的时候呢，在睡觉的时候可能就会黏到枕头什么的，我自己不太喜欢那种感觉。但是呢，伊丽丝尔他们这一款不会，我最近用起来觉得非常的喜欢，推荐给大家。好，那今天这个影片呢，主要跟大家分享我们两个今天在家里做的全身的运动体力测定，还有按摩脸的知识。现在在这个疫情比较紧张的时候，大家可以好好的待在家里。也可以运动啊，然后也可以保养，就是好好一起度过这个比较紧张辛苦的时候。那最后再跟大家推广一次，大家可以在以下这些通路买到资生堂伊丽丝尔 Elixir 的商品。现在虽然有很多品牌，但大家会有自己适合自己不适合的。那大家在找商品的时候呢，我自己是还蛮推荐伊丽丝尔他们，不管从商品的价钱还是品质跟质感，伊丽丝尔都是一个非常值得试试看投资的品牌。最后再跟大家推广一次我非常爱的 AI 小白精，这一瓶真的很棒，用起来不黏，而且按摩起来超舒服。今家にいる時間長いんでね、運動して筋肉をつけましょう。文章最近每天晚上都在运动，肌肉变大。4kg いつもこう思ってます。那这支影片就这样子啊，希望大家喜欢这支影片。那我们下次影片再见，大家再见，拜拜。拜拜。君と終わらない歌を歌おう。たとえ夜が明けようとしても。